1815年4月10日、一瞬にして太陽は姿を消しました。現在のインドネシアの島にあるタンポラ山が2000キロ先に届くほどの轟きとともに噴火しました。硫黄を含んだ蒸気と灰のプリュームが空に向かって何千メートルも渦巻き、すすっぽく雷光を放つ暗色の嵐雲へと形を変えたのです。これは観測史上最も大きな噴火として伝えられるでしょう。しかしこの衝撃は始まりに過ぎません。大気圏高くに上昇し、タンボラ山の火山噴出物は地球全体に広がり、約1年の間太陽の光を遮りました。1816年の霞んだ空と寒波は農業に大損害をもたらし、北半球全体に飢饉を引き起こしました。国家は疫病に苦しみ、芸術家はこの黙示録的な時代の暗い出来事を作品にしました。これを夏のない年と呼び、人類史上最も暗い時代の一つとなりました。ではなぜ現代の研究者たちはこの時代の再現方法を探しているのでしょう。誰もこの時代の飢饉と絶望を繰り返したくないのは明らかです。しかし一部の科学者たちは硫黄を含んだモヤによる遮光に関心があり、それは地球温暖化のペースを落とすことに期待を寄せています。これは地球工学分野からの提案の一つで、自然システムに意図的に大規模介入することで気候変動の抑制を目的としています。異なる地球工学の計画は異なる自然システムに影響を及ぼします。太陽光の入射を遮り、地球を冷やすどんな計画も太陽放射管理の部類に属します。いくつかの提案は大々的です。例として有益な火山プリュームを作り出したり、地球周回軌道上に巨大な日よけを作ったりなどが挙げられます。他はより限定的である自然による冷却システムの強化に焦点を当てています。例えば研究者たちは洋上の雲を拡大するとか、広範囲に白い面を作り地球の反射を高めるといったことです。これらの計画の多くには少なからず違和感を覚えます。しかしこれらがうまくいくと信じる理由があり、少なくともそれはタンボラ山噴火のような自然現象のためです。科学者は火山の噴火が定期的に大気を冷やしたことを知っています。1991年のピナツボ山噴火と1883年のクラカタウの爆発は地球の平均気温を最長1年間にわたり最大で 0.5 度下げました。これらの冷却効果はグローバルかつ即効性があるのです。しかし非常なリスクも伴います。地球はどんなに小さな変化からも無数の予測不可能な連鎖反応が生じうるカオスなシステムです。気温を下げることは降水量や極端気象などの気象現象に衝撃を与えますが、最先端の計算モデルでさえもこのような結末がどこでどのように起こるのか予測は困難です。ある国が太陽放射の管理を行えば、他国に異常な災害やタンボラ山の噴火後に起きたような異常気象や不作を引き起こしかねません。このような対策が安全に地球の温度を下げたとしても、太陽放射管理は地球温暖化を引き起こす原因となる温室効果ガスに対処できません。これらの解決策は空気中から CO2 を取り除く間の最低数十年を耐えていくための極めて実験的な一時しのぎの策にしかなりません。もしこの一時しのぎの策を焦燥に取りやめると、地球の気温は急激に再度上昇し、極めて深刻な温暖化をもたらすかもしれません。このような理由から太陽放射管理は危険を伴います。今日研究者たちは小規模な実験を行っています。さらなる温暖化と白化からグレートバリアリーフを保護するため、洋上の雲を広げるといった取り組みです。多くの科学者は真っ先に排出ガスの削減法と大気中の CO2 除去方法を追求するべきだと考えています。しかしこれらの積極的なアプローチを研究し続ける理由があるのです。絶望的な時代は苦肉の策を呼び、将来地球工学は文明にとって最終手段となるかもしれません。さらにこのような計画は十分な資金を持った悪い人物によって驚くほど実行しやすくなるでしょう。
したがって誰かが政府の承認なしで地球工学を始めた時のために対策を準備しておくべきでしょう。しかしおそらく地球工学の影響を研究すべき最も重要な理由は、人類がすでに大気に対し大規模な影響を及ぼしているからです。いろいろな点から気候変動は意図せず行われた地球工学プロジェクトであり、何世紀にもわたる化学燃料の燃焼で発生した温室効果ガスの排出によって引き起こされてきました。排出に歯止めをかけることなく、大気中から CO2 を除去しないのならば、正常な夏は二度と戻ってこないことでしょう。我々は世界を救うツールと知識は持っています。しかし、次の段階は何でしょう？edo.ted.com/earthschool に行って、ロードマップを開き、違いを見せるために取るべき行動を固めよう。